る。つまり言い争いで始まる朝もつい求め合う二人の夜も同じだ。毎日のルーチンの楽しみといえばギャンブルに晩酌、一人暮らしのほとんどは自分にしかできない何かを、なんて今は胸を張って生きるにはどうも目が霞むんだ。かといって何もしない夏の夜に名前も思い出せない友達を思ってみたり、適当にコンビニに小銭を募金する程度には燃えたぎる何かが成仏していないような、風船の灯火こう下ろししに、またもや過ちは喜劇にもなり得ぬ。頭を抱える種のほとんどは輪廻すら許さぬ無言の段階か。手垢で汚れた私小説が書きたい、臨然とした批評家、傲慢で卑怯なアップデートの未熟もリテラシーの低下、相手を憎しむアイデアが欲しい。この一音は目立ちたくて、この一音は別に目立たんでええわっていう割り振りをしっかり考えてやったら、それ絶対にプレイに出るから、それを多分やらんかったら結構人数が多い分ダラダラしてるわ今こういう曲は。ハイとかは結構ゴリゴリやからなんでなくかっこいいんやけど、もうちょっと意識して、特に今日とかみたいなギターが抜ける日がこれからもいっぱいあるから、抜ける日にじゃあ曲一辺とずっと抜けるようにしてしまうんかってなると、こうしっかり考えながら、そのピッキングニュアンスや、全部ピッキングニュアンスやから、サーモンはそれだけ意識して。なんかあるよ、山君いいだろう。順調ですよ。まあね、ミックスのなんかこういうのを調べてね、ミックスも自分らでやってるんでね、こうやって調べて、あ、これ感じ、そうっすね、そうっすね、音はこんな感じでバッチリで、こっち繋がってます向こうに、はい、シャケそんな感じでいいんやけど、はい、ラッサビの前のさ、俺がこの言葉めっちゃ詰め込んでるやん、借り物の太陽信じ込まされた勝敗を消しの信じ込まされたんて、こうなんか結構過剰になんかバー言ってほしいねんな。ファイターさんと合わせないで、ラッサビ抜けたらもう何時のギターもちょっと意識してアホみたいに攻めてみてくれへん一回。結構今なんかお後よろしい感じになってるから、自分でなんかネタ突っ込むみたいな感じで。100点中88点かな。むしろマイナス2点なに。短い部分も使うんで、もしあれやったらもう普通に切り張りしてもらおうと思うんで、一回撮ってみてもいいですか、試しに。怖いっすよ。まあ怖いっすけど、もともとノスタルジックってバンドやってた時に、まあ、川野さんに拾ってもらってそのバンドやってて、やっぱその時からガチガチ行かれ続けたのは今なんですけど、友達みたいにはやっぱどうしてもなれないんですけど、うん、やっぱ先輩後輩感が強い。あ、それはもう川野さんにも言ってて、もうどう見ても先輩にしか見えないと。でも、まあでもやっぱメンバーになったんで、その、まあ結構普通に何でも言うんですけど、それは。どこへも行けない
わびしさにもう予想にも足を止めないほろ酔いの物乞い。いつからだっけこんな不自然な関係覚えてる、あのいつかの不幸せ、見間違いのような美しい光景の裏側、やり直せるのだったらどこへ戻ろうか、いや戻りたい場所なんてどこにもないよな。どんな未来の先にもつきものの最後は言い聞かすような回想が連続する。母は酔うといつもこんな話をした。あんたは一人だから一生一人で生きて生きなさい。そんな母も思うような僕らでした。まるで溶けてなくなった氷のように、実りを落とした木々の彩りのように、そう今の日から少しだけ男がおかしくなったような気がするんだ。体は拒絶しているのに心が全く言うことを聞こうとしない。血を這う耳水になるとでも命令されているような、変なもんならこんな階層なんて出来合いの席合い、慣れ合いの毎日に嫌気がさしてるんだって言いたくなるな。君がいなければこんなに方向性の違い、もうどうして戻らない砂の器、そんな不可能すら太陽の息吹を見向きもせず見落として君へと刺さる。信仰心は加熱する、まるでタイムスリップしたかのように時間は逆行する。かがり測りかけたような情念は分かりきったものであるはずなんだ。じゃあ俺はかかりきったこの山に負けを見つつ刺さっていこうかと思う。どこがいいか、こういい感じに死にたくなるところですね。言葉の説得力というかやっぱそうっすね。でもやっぱまあまあいい感じに死にたくなりますね。すごいそれわかります。はい、好きです。それだけです。カメラ苦手なんです。まあでもなんか適当に弾けました。注文めっちゃ多いですよ。あ、際立つ。注文めっちゃ多いけど、なんかこう鼻歌で歌ってるのを音取って、こんなんやったら怒られるかなやってそう、なんかフーフーって言って歌ってるのを弾きました。いただいたのに手放しの褒め言葉、悪意なく逃げられる眼差しを思った愚かにしてしまった理解し合う時間を焦った。傍らには無音で虫が、本当はそうじゃないのにね。飲み込んだ言葉を今でも今でも吐き出せる。最悪の日々を充実したものにしようと、もがけばもがく踊り続ける。これもどこで聞いた決め台詞じゃないとは、豊かな暮らしに守られてきたことは、極端な行動を制限されたら感謝して、何を愛情を信じてもらったのか、勝敗の決した自分たちが住んだら、たまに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 死んでもらったりとは、自分たちが死んだりとは、人と言葉を失って、今日の出来に関しては自分的にはエモになってないみたいな、エモにハードコアっていうか、やっぱクールでいたいところやけれども、ちょっと行き過ぎたなみたいな。全体津田君が、いや、まあ、結局ボーカルが前出たら俺らも若干それに合わせて、それにこういかへんっていうかっこよさを出したかったなみたいな
いや、おもろかったでしょ。その身内からしたらおもろいし、ただそれを第三者的に撮った時どうなんかなとは思う部分があって、でも河野さんがバンドに対してすげえキレ取って、うん、俺ばっかりやないかみたいな、予定超会えないか、で昨日も一昨日か練習入っとったんですけど、いるみたいな。でも俺らからいるやないですか。反省点ももちろんあるし、明日入って、ほんで今日も別で来たんですよ、カウントさんだけ電車で来て、あ言うてるもん、もうこのツアーでまたしばらくお休みかなか、まあメンバー変わるかなみたいなノリあったんですけど、まあ今日まあなんとか予定調和感を聞けたんで、まあよかった。まあそういう意味ではこのツアー回す上ではすごいいい一日やったんですね、意味のある。しどっちかっつうと、なんかこれもほんま変な話なんですけど、フォグとかで言うと予定調和感で全くないというか、僕のテンション次第でどうでも変わるライブが多くて、それをあでもやっぱベースって上手くないとダメなんですねみたいな思って練習させられたのが総意やったんで、それを一回無に帰してくるんやっていう残念感ももちろんあります。でだからキックさんがすげえ上手いし、キックさんについていこうと思ってめっちゃ練習してたんですけど、それってなんかすげえ身近な人からしたら嫌なんですよ。例えばそのピアノガールのショーゴとかっていうのは、お前はもっといいとこあるからそんな練習せんでもいいよって、でも練習せんでもいいってわけじゃないですけど、うまくやろう、そのベースを極めんでもいいよみたいなテンションなんですけど、もちろんそれも嬉しいですけど、なかなかそれに応えきれへん自分みたいなのがいて、まあ、もちろん今日だけで吹っ切れたかっていうのもそうではないんですけど、もちろん上手く ならなあかんなと俺は思っとるし、で、まあ、こういう日もあっていいかな、でそれでプラス客に伝われば、まあ今日はとりあえず明日反省しようみたいな気持ちになれる、バンドマンやなっていう気持ちになれる一日ですね。宮本くんはいや、ええ感じじゃないですか。正解がもっとは相違の方がはっきりしてるから、神経は張りながらはるかに僕よりはやってると思いますけど、いやでもまあまあ殺さんと言ってほしいかなみたいなのはありますけど、そのフォグはドカーンってなれるから楽しいって思ってくれてないってのは、まあそれを殺してまでこあどうこうしてほしいみたいなのはあんまないんですけどっていう感じですかね。あでも最近の相違見てて、まあ、そういうに限らずですけど、なんかいろいろまだまだできるなって思ったりっていう気持ちはめっちゃ強くなりましたね最近。まあ、勝手に年取ったつもりでいたなみたいな。し自分のこと振り返っても、あまだいけそうやなみたいな感じ。面白い感じになると思います。近づく真実なんて言葉本当にあまりしか聞かず、口に
憧れは死ぬ金を稼ごうとも仕事で見つかるみんな人の勝利で仕事で見つかる左の足を歩くのが好きだった才能を借りた街のクラステーション一人探して海のある話記憶なんてどこかに触れるただいいのにどうして僕へと食べたのどうしてそれあるほどに知らず続けられたんだろう戻って戻って手が助けられなくなってそばには誰かに続けてくれるのか無理よしただけでいい一生のためそして趣味に行こうやってやくれる意味はできないの人々の学びはこの注意がいいんだ シンプルやから、じゃあ見せるドラムせなあかんのかなとか、はい、そういうのもあるかな。もう意識が変わったのは、南條入ってからバンドっぽくなったから、うん、あ目立ってもいいよねみたいな、うん、もうより一層バンドっぽくなったし、うん、みたいな、だそれもあるのかな、うん、やっぱそれはね。もう絶頂の時はもう感情の方を優先してしまう、うん、それがいいか悪いかは、うん、さておきって感じだけど、うん、めっちゃええ。俺いつも言葉下手くそやからさ、あんな音楽ないけどさ、めっちゃええよ。なんやろな。うん。もうその通り、その通りやと思うし、やっぱり。うん。やっぱその僕らの上の方って偉そうなこと言われへんけど、やっぱその喋っとってんけど、僕らのやっぱり上の人たちも僕らもそうやったけど、僕らできたことできなかったことってやっぱあるからさ、それの幸せがやっぱ僕らにも実際来てるっていうのは浅い話かもしれんけどさ、そういった意味でもそれに対してこう、それに対してこう特効薬というか、僕はそういうのになっちゃう、うん、うん、そこまで身を削ってっていうか魂削ってやってるような、そう感じました。俺らは日本一人間なんや、人間のもんが好きで人間のもんがやりたくて、それがやりたいから俺の歌詞はもしかしたら暗いのかもしれないし、そういう風に捉えられるのかもしれん。じゃあ聞くけど、悲しいとか寂しいとか死にたい、もう頑張られへんっていうのを考えずに生きる人間がどんだけいるんや、その割合がほんまに毎日の 5% とか 10% とかそんな少ないもんのやつがこの世にどこにいるんやと俺は思うわ。俺からすればその 5% や 10% にしてしまったうさんくさいあいつらのことを俺は人間やなんて思ったことない。商業的成功、サラリーマンバンド、そんな風にしてチヤホヤする客、作りや売ると売れる、そんな風に嘘吹くやつら俺は何人も見てきた。そんなのに踊らされて自分の行為やそいつらを信頼してきた思いをお前ら本当は裏切られて、そうやって本当はお前ら生きてるやつを陰では自分の彼氏彼女で置き換えてみろよ。あいつちょろいわ、くすぐやったわ、ほんま最悪だ、言われとるやつお前ら。
お前らが甘やかすから希望、未来、毎日頑張ろう、明日頑張ろうと思うような歌が最高なんですよ、なんて大した覚悟もないくせに大した口よ。お前、ああ、それは言い過ぎやな。意識がないやつと分かり合えんかったんか。こんなバンドみたいなもん見なあかんぐらい本当にお前らは人のことを信じてたんか。こんなもん勝ち負けやないやろ。売れとったら勝ちなんてないやろ。俺は自分のバンドがまして今日一緒に俺の最高の曲でピアノがあるが、例えば NB やピアノがあるとか、ピアノとか NB やブラなんとかハイスタとか、まあ10歳だったらスプレッドとかアイドルパンチとか、俺は負けとるなんて一回も思ったことないわ。そんな風にお前ら思ってやれ。今日聞いて俺のことを本当にいいと思ったんやったらそうやって思ってくれ。そしたら俺あんたらと本当の付き合いでいると思うよ。もう撮ってます？いや撮ってないっす。撮ってないっす。撮ってるっす。撮ってんねやそういか、うん、まあ川野さんのバンドやから、うん、まあ川野さんの好きなように川野さんの世界を広げてるバンドなんじゃないですか、良くも悪くも、うん、と思うんすけど、うん、ダムとそういうちょっとそういうとこ似てるかもしれんな。なんか似てるかも。あのなんやろうな、好きな人めっちゃ多いっていうか、うん、なんか自分で言うのも気持ち悪いけど結構なんか好きってめっちゃ言われるけど、なんか別にそんなライブ毎回来んし、なんかそういうとこはなんか似てるかもしれない。もうちょっとみんな来てくれたらいいのに。似てるとは思うし、2バンドとも何時か慣れ合いが似合わん。あでも慣れ合いは何やろうな、多分あの何やろうな、俺はそうやと思ってるけど、俺もそう、俺は実際そうやねんけど、もうなんか実は馴れ合いをしたかったけど、うん、なんか結構あの馴れ合いっていうか、そのなんていうかこう一緒になんかやろうとしてたら、なんか結構向こうからなんか跳ねのけられたことに対してなんかもういいわみたいになっちゃって、結構孤独になって、その孤独をもうなんか実はコンプレックスやのになんかあの持ち味としてるんやと思う。なんかそういえば、いや 俺らもそうやし、でもなんかだからこう皮肉な言葉とか出るし、だからこう自分らにしかない考え方っていうか、ちょっとひねくれた考え方、ひねくれてるのにストレートみたいな考え方が出るのは多分そういうところなんじゃないかなって思ってる。なんか実はこうしたのに来んかったから、この右手を差し伸ばしたところに誰も来なかったから、もう一人やろってだからなんていうんだろう、一匹狼に自分からなったんじゃなくてなっちゃったみたいな、なんか拗ねてなんかそんなバンドかな。だから多分その言ってくれる人はお互いにどっちのバンドも多分長いことやってるし、知ってくれてる人もいるし、なんか話すれば好きですとか言ってくれる、まあ、好きですっていうことは多分嘘ではないと思うから、好きですっていう人は多分ほんまに好きなんやと思うけど、毎回ライブに人が入らなかったりとか、なかなかこう入りづらいバンドであるのはそういうとこなのかなと思うし、多分お互いに直していかないといけないところだと思う。それは多分ほんまに直さへんと先がないってことないけど、なんかもったいないなと思うから。だってもうライブめちゃくちゃやってるやろって俺めっちゃやってるっすけど、俺なんかこういうなんか世の中の人はみんなこうピーピー言うやん、しんどいとか仕事がとか金がとか言うけど、もう俺にはそんなことはもう楽勝でどうでもいいというか、だツアーも大概お客さんアベレージ15人とかしか入らんけど、結局なんか感じてくれて物販が売れるから交通費もほぼいらん状態で行けてるけど、まあお金めっちゃ減ったけど、それはなんでかっつったら早くついてパチンコ行くから減ったというか、うん、それがためにまあなくなったんやけど、だからそれさえなかったら全然、だからもうツアーも今回20本ぐらいやけど全然足りひんと思って、
あの可愛がってもらってます。うん、大丈夫ですか？あ、全然大丈夫。矢島仲良し。矢島矢島仲良しやんな。いや、めっちゃ笑う。矢島について言ってください。矢島、晩夜中来て急に唐揚げ作り出すおじさん。そう急にあの、なんか自家製のお醤油持ってきて唐揚げあげてくれはったんですけど、謎やったなぁ。でも美味しかったですよね、あれ。あれ、シューが持っていいねって言うからね。え、シューが醤油欲しい欲しいって言うから。シュー笑っとったやん。でも、ほんまに来たみたいになっとったやん。ありありキリリだファイター来たって言うんだから出てくんの早い。すごいフットワーク軽い、いい先輩です。なんかあの総意のまあ存在自体は俺まあ福山、広島の福山出身なんですけど、でそれ大学で京都来てがもう6、7年前とかになりますね。もうでその時にまあ京都でバンド始め、まあ高校の時やってたんですけど、京都でまた新しいピアノガール組んで、でやってる中でまあいろんなバンド、まあもちろん知りますや。でまあ京都出身でずっとやってたやつもいて、でそいついろんなこうまあ結構京都のまあドープな音楽とかも教えてもらって、でその中に総意がいて、でだからもう俺18、9とかでもう総意を聞いたんですけど、まあなんか全然なんかまあ俺はやっぱいいとは思えなくて最初は。で、まあ、やっぱ暗さがもう無理というかもう暗すぎみたいな。でほんでそっからいろんな場所でいろんあの川野さんをまあ見かけるタイミングもやっぱ結構あって、ライブハウスで活動してると、でそしたらまあ、あの人とちょいちょいこうすれ違ったりとか で、あの人もやっぱしその存在感がバチッとあって、うん、であれやからやっぱりなんか俺もなんかその、まあ、今思えば同族嫌悪みたいなノリで全然なんかもうめっちゃいけつかんかったんですよ、あの人のことが。でもまあ結局やっぱりあの似たもん同士で、もう俺がほんま俺ももう兄貴として慕ってるし、で向こうもまあ孫兄弟のように感じで、まあお前関係やなぁと思ってて、でまた総意と今何本も一緒にライブして、これからはまあ何本もありますけど、それでやっぱあの多分もう共通して言えるのはなんかこう俺っちゅう人間が輝くためにはステージ上でかっこよく歌いたいことを歌えるっていうのはやっぱりなんかそのあの人らが操作してくれてるみたいな、うん、っていうのはすげえ強く感じますね、うん、一緒にメンバー演奏するっていうのを抜きにしても、うん、なんかやっぱ対バンして例えばフロアにおるだけでとか、その日リハから、ね、一緒に行動してるっていうだけで俺がめっちゃ羽が伸びるというか、うん、っていうのがあります。それがやっぱ仲間やなみたいな感じですね。2日前か、うん、2日前に金沢福井って一緒にライブしに行ったんですけど、何やろ、結構やっぱ仲もいいし、そういうライブ何回も見てる中で最近結構なんて言ったらいいんですかね、マンネリ化してきてるかっていうか、特別な感動を受けることがなかったんですよ。ああまあまあいいライブみたいな、なんかやりたいことが分かったよみたいな感じだったんですけど、なんでこの場なんやろっていう時にすげえいいライブしてくれて、でまあ普通に友達としてこいつのことを誇りに思えたこととかがもうすごい嬉しくて、こうやって身近なところにそうやって自分に感動を与えてくれる人がいるっていうのはすごい嬉しかったし、すごいなんつったんやろ、最近ほんましんどいことばっかとかで、何やろうな、まあ人生にがっかりしてるというか、何のために生きてんねんのみたいなのかを結構思う瞬間とかあったけど、そういうのを全てその日に払拭してくれたっていうのが、しかも
何友達やるっていうのは、まあ、自分の中ですげえ最高やなみたいな。まあ、そういう付き合いできる僕にとって数少ない友達っていうのが川野くんですかね。こんな感じで大丈夫ですか。昨日でも辛かった。でも昨日はな。可愛かったな。あれ。ヘラヘラしてへん時の方が絶対イライラするよな。まあ絶対そうだし、追い詰められてる方が多分輝くからね。うん、コンディションだったりとか。うんうん、その辺なんかその辺では最近だからアンデリカ全然ほらしてるって言ってたけど、もう程よい期待感と程よい演奏と自分に対してのそのもう程よいプライドみたいなのがもう3ミット完全にミックスして持ってって、もうザ・ツアーやなみたいな、もう曲のことやるというか、ただそういう感じで、もみんなも全くその一歩先へなみたいな気持ちが全く生まれへんというか、自分の役に全うしようぐらいの開き直り方。普通のやつはそれでいいんやろうけど、自分がそうやったらもう意味不明になってくるし、今まで言ってきたこともやってきたけど、そこはどっちかって言ったら俺はその人間関係のどっちか円滑剤なんですよ。そういうでもそうなんですよ。川野さんと誰かがちょっと言ってたらもうええやんみたいな言っていく方の立場やのに、ナンバー2みたいな、いやいや、まあ仮にナンバー2やとしても5人5分の2では足りんみたいな。嬉しくもないし逆に恥ずかしいでしょ。ファイターはでもやっぱ我が強い時があるんで、モロハの剣そうですね。で南條と津田くんは気が弱すぎるんで、これぐらいまあまあやめとこうみたいな言える人間がやっぱいるかなっていう意味で、俺は誘われて、あ、そういでよかったと、俺そういじゃなかったら解散してたんやろうなと思うことに意義を感じるというか、言ったらこの今流れてる音源も俺は弾いてないんで、ほとんど俺弾いてないし、なんか応援しとるし、何楽曲的には好きじゃない、ポエトリーリーディングスとか好きじゃない、それやったらヒップホップ行くわみたいな気持ちがやっぱあるし、だからうん全然、だからそれをそのに入ってからベーシストとしては楽しいやろうなって思い込ませるようにしてますけど、結構殺してたというか今までこう、そうなんか、まあ、今でももちろ ん, なんかそういうとこはやっぱ歌聞こえんと意味ないっていう気持ちはあるんですけど、なんかこう動き一つとってもこうよいしょよいしょじゃないですけどっていう気持ちがやっぱ初めの方はすごいあったりとか、逆に変に自我が出てもうて、いや俺のギター聴けよみたいな、もう音量も上げてもうガーンみたいなやってる時期とかもあったんですけど、なんかそういう変なのがもう今はなくなったというか、なんか自然にできてるというか、自然に相違で折れるというか、それはなんか今回のツアーでバックホーンの回るとか、まあまだ途中ですけど回れとってまあよかったなというか、結構まああんまりいろいろ深く考えるタイプじゃないというか、なんかまあもちろん悩んだりとかしてきたんですけど、今はもうただただ楽しいというか、なんならもっとツアー行きたいみたいな、結構もうあと必要かもしれない、あともう少ない、あと4本、4、5本、5本もないかなとかなんで、もっとできたなとか、もっと回りたいなって、でまあ年末にシングル出せたらいいねっていう話もありましたけど、別のスタイルとして僕からそういう年始から40本ぐらいやろうかみたいなのは、もう次の作品を当分は弱小クロの曲はやらず、もう新しい次のステップばっかりを作るみたいな、そうね、なんかでもずっとあのレイジも言うてたけど、今回のツアーでなんか自信はついたみたいな、うん、絶対にできるっていう、じゃあ今やってることを捨てるじゃないけども次のステップに行かんと、結局は
一生同じままになるから、ね、鬼のような曲作りが始まる、うん、グッドバイができた時点で、あ、これはやばいなっていうのはみんな分かってたし、うん、ただなんかそもそもそれすらもグッドバイ良かったよとか言われるのもすごい嫌がってたし、うん、そうやったら言われたら言われたらでもやりたくなくなるみたいな、そういうところがなんか人間臭くていいなみたいな。やっぱレコーディング終わって、うん、終わった時点でやっぱ次のこと考えたはったから、うん、一応フルアルバムもできてよかったわみたいなのはあったんやけども、やっぱりあの人の中では過去なんやなって。何もない、本当に何もないのかもしれない。心や思いを大事にしても言葉はいつも振り返りすぎる。でも綺麗事がただの綺麗事じゃなくなる、そんな瞬間が俺にも確かにある。理屈を捨てろ、孤独であれ、俺やお前も一人じゃない。そして目を開ければ毎日の労働が、自分はこんなもんじゃなかったなんて願望や、周りの友達の愛や友情やそこそこの楽しみが俺の全てを蝕むんだ。一瞬のひらめき、それを形にできずに何度も何度も無駄にしてきたこの夜を一つ一つ思い返すようにして俺は今ここに立っているんだ。この夜が、この言葉が、この人生が、生き方や愛情なんてもので計り知れない何か、自分が自分であるっていうことの全てがろくでもない人間の話や、別に俺は慈愛なんてもんはない、誰一人幸せにできんかった、今でもそう。だからまだ俺はここで生きてる。友達がいる、村島陽一、内田修、鈴木翔、ひろゆきが俺の誇りや。そのみんなと一緒にこの夜を作る、昼からでも作る、無理でも作る、そうやって思った。俺はいつ